はい、皆さんこんにちは。今日はこちらの日清食品さんから新しく出た、カップヌードルシリーズ のトムヤンクンヌードルを、ちょっと、食べてみたいと思います。こちらの、カップヌードルはね、つい先日こう、新しく出たばっかりで、この横のね、ただし書きにもあります通り、タイの日清さんの方で、この開発協力をして、こうね、新しく、このトムヤンクンヌードルを作ったようですね。なかなかこうパッケージの、写真なんかも非常にこう美味しそうな感じでね、ちょっとついつい買ってしまって、ちょっと今回、食べてみたいと思います。はい、これあの付属のペーストもこうついてるんですけども、なんかね、お湯を入れた後、この蓋の上でこのペーストを置いて温めて、何分か後にね、蓋をこれ開けて、このペーストを入れて、食べるようですね。はい、それじゃね、早速これお湯をね入れてみたいと思います。なんかやっぱこうね、美味しそうですね、かなりね、楽しみですね。はい、こうやってね、お湯を入れました。これこうね、カップを閉めて、この上にね、先ほどこれね、あのご案内したこれをのペーストをね、こう蓋の上に置いて、ちょっとね温めるようですね。大体3分間ぐらいかかるんですね。はい、それじゃあね、ちょうど3分間ぐらい経ちましたんで、ちょっとね、先ほどこれ温めたペーストをね、大体こんな感じですかね。大体この状態に先ほどねこのペーストをこう入れるようですね。ちょっとねどんな味するんですかちょっとよくわかんないんですけどね。このペーストを入れてみて。でね、ちょっとこれね、この状態でちょっとねかき混ぜてみてね。それでこんなかき混ぜたあとこんな感じですね。はい、それじゃあねこれ早速これ食べてみたいと思いますね。どんな味するんですかね。楽しみですね、これね。うん、やっぱここ結構美味しいですよ。結構本場の味っていうかね、私もちょっとタイの方行ったことあるんですけど、大体それに味がかなり近くてね、なかなか美味しいです。独特のこう、ね、あの向こうの味というかね、そんな味がよくこう出てますね。特にこうやはりこうスープがその味の濃さというかとても美味しいです。なかなかこうよくやっぱり新商品だけあってよくこうね研究されて、日本で、ね、作り上げたなっていう感じが印象がありますね。すごく美味しいですよ。はい、それじゃあね一応これ食べましたけどね、まあ、もしよかったらこうねこうご覧になっていただいた方買っていただいて、食べてもね、いいんじゃないかなと思いますね。